はい、おはようございます。小川誠です。社長の Facebook のアカウントから、広告のレポートデータを見る方法が、やっと分かりましたので、関連動画を撮っています。で、今ご覧いただいているのは、私の裏アカウントっていうか、検証用のアカウントなんですけども、これを菊池社長のアカウントだと思って説明しますので、このように操作していただければ、社長のアカウントでも広告の、ログデータを、結果というか、どのように観覧されているかというデータをご覧になることができます。現在のところ、広告のデータを見れるのは、私の小川画寮のアカウントと菊池社長のアカウントだけになっています。まずですね、この左上の小川誠になってますが、ここ菊池さんになってると思うんです。でも菊池社長になってなかったら、ここの上のね、Facebook のマークを押すとこの画面になります。この画面になるとですね、この一番下のところに、ここの広告っていうのがございます。この広告っていうところをまず押していただきます。この段階では、表示されません。で、この広告を押していただいた後に、この左上の広告マネージャーというところを押していただくと、このような画面になります。そして、この上の広告レポートというところを押すと、次にこのような画面になります。まだ出てきませんけどね。はい。しかし、この段階でも、さらはす型の広告はまだ出てきません。はい、出てきません。さらに、ここの上のところ、ここですね、今、小川誠になってますが、ここをクリックすると、ここに菊池社長の名前と小川誠の名前が入ってるはずなんです。で、ここで小川誠の名前を選択していただくと、小川誠が発行している広告が出ます。このようにね。で、ここで初めて、さらはす型という名前が出てきます。さらに、このレポートを見るを押していただくと、このように、現在どのようになってますかというようなデータが出てきます。これですね、これ。はい。さらにですね、こっちの方を見ると、時間ごとのデータとか、はい、どういう時間にどういうふうなリーチがされてるかとかも出てきますね。はい。でね、年齢はどうかとか、どういう方が反応してるかっていうのが出てきます。なので、これを見ながら、今後の、広告をどうしていこうかっていうことになります。以上、とりあえず、広告の見方についての動画を、制作しましたので、社長に送りたいと思います。小川誠でした。